糖尿病足病変のホームケア。高血糖値の合併症として体の下肢への血流が減少することがありますが、これが足の動脈や神経の状態を悪化させます。そのため、高血糖値の治療を行って血糖値を正常に戻さない限り、糖尿病足病変が徐々に発生する可能性があります。また足が敏感さを失い、潰瘍、ひび割れまたは傷などが起こり、そこから感染症を発症するリスクが高まります。これらの合併症を防ぐためには、糖尿病足病変を予防する足のケアを自宅で行うことが大切です。糖尿病足病変とは、はてな。血糖値が高くなっている時には多くの健康合併症を引き起こすリスクが高まりますが、その中で最も一般的なものが糖尿病足病変です。糖尿病足病変とは、糖尿病患者の下肢に発生する神経障害や血流の減少、感染症、潰瘍及び深部組織の破壊を指します。足が敏感さを失い、怪我などに気づかなかったり、たとえ怪我をしても治癒するまでに時間がかかったり、傷口から感染症などを発症するリスクが高まります。これらの症状は症状の重篤度に応じて変化しますが、症状の悪化するのを防ぐためには適切な足のケアを行い、毎日足の状態を観察して早期発見に努めることが欠かせません。症状が進行して潰瘍や感染症を発症し、治療ができない状態になると足を切断する必要が生じることもあります。糖尿病足病変のホームケア。世界保健機関 WHO のデータによると、基本的な治療とケアで糖尿病足病変による足の切断を 80% 以上予防できることが明らかになっています。これらの合併症を予防する主な方法はもちろん糖尿病の治療法ですが、補完的な対策としてそのリスクを軽減するいくつかの方法を取り入れることも大切です。また足の怪我を防ぐために最大限の努力をすることが不可欠です。糖尿病足病変を発症した状態で足を怪我すると、傷の治癒に長い時間を要すだけでなく、感染症の入り口になる可能性があります。また、傷や目に見える症状がなくても、糖尿病足病変を発症するリスクは依然として高いため、ホームケアを欠かさないことが大切です。足を毎日確認する。足の状態を毎日確認することで、特別な治療が必要な異常が生じた時にも早期発見が可能です。現時点では何の兆候も見られないとしても、毎日確認することが大切です。注意が必要な症状をご紹介します。傷や潰瘍、水泡や亀裂、タコまたは足の変形、多木症または炎症を起こした静脈、洗浄と消毒。足への感染症のリスクを軽減するために大切なのが、毎日足を洗うことです。足を毎日消毒してきれいに洗うことで、細菌や様々な菌類及び微生物を除去する効果があります。これらの菌類が傷口に入ると、より深刻な問題を引き起こす可能性があるため、足を清潔に保つことが欠かせません。禁煙。
タバコは動脈の狭窄を加速させる要因の一つなので、全ての糖尿病患者は禁煙をするべきです。またタバコに含まれる毒素が足への酸素供給に悪影響を及ぼして、血液の循環が低下することで合併症のリスクが高まります。多物質剤の使用。糖尿病足病変を予防治療するためには、皮膚を保護するのに役立つ多物質剤の使用が欠かせません。毎日保湿剤を塗布することで、タコやひび割れを防ぎ、感染症のリスクを最小限に抑えることができます。爪を切る。糖尿病患者は爪や爪の角が皮膚内で成長するのを防ぐために、爪を直線に切る必要があります。履き心地の良い快適な靴を履く。足の周りに十分なスペースや空気が通る快適な靴を着用することで、炎症や感染症を予防する効果があるため、糖尿病足病変の予防治療に高い効果を発揮します。足への衝撃が強い動きを控える。糖尿病患者が毎日運動を行うことで、血糖値を正常に保つ効果がありますが、その運動は足への衝撃が低いものを選んでください。タコと呼ばれる皮膚高血や怪我を予防する運動をご紹介します。水泳、サイクリング、ヨガ、ピラティス。今回ご紹介した方法は、血糖値の高さに悩んでいるすべての人が糖尿病足病変を予防治療するためには大切な方法です。定期的な健康診断や医師の診察に加えることで、より深刻な症状へと悪化する前に早期に発見し、適切な処置を行うことができます。